次は片瀬山です。我一讲我嘴啊。车道比较无看啦吼。片山です。お出口左側に変わります。自動車両でご利用のお客様、上記開始をいたしますので、お手元にご用の上お降りください。IC 乗車券をご利用のお客様、黄色い改札機のタッチをお願いいたします。